時刻は4時12分になりました。ラジオの絆第2部4時台は、東北地方を忘れないためにこの東北の絆というコーナーを作りました。遠く離れたここ戸塚から週に一度東北地方を思い出し、一体何ができるのだろうかと考える、そんなきっかけにこのコーナーを皆さんで聞いていただけたらというふうに思っています。そして今また熊本の地震が起き、ちょうど真ん中にいる神奈川県横浜の私たち、東北への応援、そして熊本への応援、どちらも続けていきたいと思っています。東北に、仙台に行ってきた時に、その仙台の方たちが今度は自分たちの番だと熊本への応援を明らかにして、たくさんのところに看板などが貼ってありました。さあ、東北の絆という名前でありますが、東北のこと、そして熊本のこと、応援するこの視点でお届けしていきたいと思っています。このコーナーは税理士法人山重会計事務所の提供でお送りします。山重会計事務所の皆様、本当にずっと応援してくださって、このコーナーありがとうございます。それでは今日のゲストをお迎えいたします。原さんです。こんにちは。あ、どうもよろしくお願いします。はい、羽田氏原充さんとご紹介してよろしいんですね。はい、羽田氏というふうにこう、アルファベットで書き、その最後には羽田、足辺に先です ね、はい、これで羽田氏って読むんですね。これまた後ほどですね。そうですね、もう今日はこのコーナーではたっぷり話してさせていただきたいので、またこの羽田氏についての話はまたにいたしましょう。はい、どうしてこの字がそうなんだろうってね、こう思い当たるところがありました。さあ、原さんにお話を聞かせていただきます。まあ、出会いからお伝えしていきたいと思いますが、熊本の地震の、私たち現金活動を東戸塚本社スタジオのモレラパークで行っていました。皆様、現金活動をよろしくお願いしますという私の横に来てくださったのが原さんだったんですよね。はい、そしてここでもやってるんですかっていうようなことをおっしゃったことを記憶しています。はい、皆さん大変そうで、はい、そこでお声をかけてくださり、そして原さんの活動を知ってお名刺をいただいて、そしてこのコーナーに出ていただきたいというふうに思ったわけなんです。原さん50歳、はい、はい、そして福岡県出身、はい、現在は横浜市にお住まいである原さんであります。まあ、そのさまざまな活動をなさってらっしゃるわけですが、この東北へのボランティア、そして熊本へのボランティア、これはどんな形で最初に生まれたのか、そこのきっかけからお話しください。はい、実は阪神淡路の時は日本建築家協会というところの視察団ということで、視察には行っていたのですが、はい、まあ、正直言いますと、そのボランティア意識みたいな形では全くなかったです。で、まあ、基本的に、まあ、災害が起こるたびに、はい、被災者の方は大変だろうなと思いながら、うん、まあ、募金をすることはやっていましたが、それ以上の活動は特にしていませんでした。はい、まあ、東日本大震災の時に、ちょうど私の仲間がですね、ボランティアに熱心な方がいまして、東北での活動の話をよく私にしてくれていました。それと同時に、まあ、私が所属している野球チーム、草野球チームがありまして、はい、ちょうど寒くなった頃ですかね、ボランティアが減ってきたと、で我々が立ち上がるんだという若い者がいまして、まあ、それに乗って連れて行ってもらってから、まあ、ちょっと意識が変わってきたというのがまあきっかけです。南三陸町に行かれたんですね。そうですね、南三陸の。そうなんですね。はい、そこからが大きなこうボランティアの意識の変化があったということなんですね。はい、はい、さあ、そして、熊本への、ボランティアに、この前行ってらっしゃったということで、はい、そのお話をお聞かせください。そうですね、まずなぜ入ったかという話から言いますと、はい、まあ、熊本に、まあ、バンドメンバーがいまして、会社をやってるんですが、
震災が、熊本地震が起こった翌日に電話をしたところですね、すぐに何か持って駆けつけるか、手伝いに行くかと、そう問いかけたんですね、原さんがね、話したんですけど、彼がですね、俺だけの問題じゃないんだと、熊本県民10万人がですね、大変なことになってるんだっていうふうに言われて、これはちょっと被災者のために何かアクションを起こしていかなきゃいかんなとちょっと思いまして、ちょうど福岡県の北九州市にいましたので、北九州市のですね、熊本県救援物資の受け入れの手伝いを2日間やりまして、でちょっと用事がありましたので一旦横浜に戻りましてですね、5月25日から3泊4日で熊本に入りました。で目的は3つあったんですけど、1つがですね、今言った、仲間と会って話を聞くということでした、で2つ目が、熊本の、ミュージシャンがですね、熊本市内のライブハウス支援に立ち上がったプレイフォー熊本というプロジェクトを立ち上げておりまして、プレイフォー熊本、そうですね、すいません、そうですね、もうこの方たちともぜひともつながせていただきたいというふうなことでね、また後半部分でお話聞かせてもいただきますが、このライブハウスの支援に立ち上がったこのプレイフォー熊本のプロジェクトの方たちと会ったわけですね。で、3点目が、ボランティア活動をするという目的で入りました。こう野原さんとまた出会ってから本当にちょっとなんですよね、そしてメールで、やり取りしたりお電話で話したりですが、もうちゃんとした自分のこの柱のようなものがしっかりと土台が決まってる、そんな感じが私はしたんです。ありがとうございます。どんな支援をしているかということを私にとってもたっぷりと今のことも含めてメールで送ってきてくださった、その中から原さん自身の生き方のようなものが私には見えてきました。その一つがこの音楽の通しての応援ということ、プレイフォー熊本なんですね。いろんなところでライブハウスで、このメンバーたちが音楽を通して元気づけているんですね。ちょっと話が違いまして、私が音楽でやっているプロジェクトはですね、ブリスコ光プロジェクトというプロジェクトでして、でプレイフォー熊本っていうプロジェクトとの関係は IT でフォローしているスマートアバターボランティアプロジェクトというのがありまして、動画でですね、この横浜からですね、熊本のこのミュージシャンたちを広報支援したっていうような関係です。そこでこのプレイフォー熊本の方たちと出会ったということなんですね。実際に会いたいというふうに思いました。会いたいと思って会いに行ったということですよね、なるほど。そこともまたつなげさせていただくということになりますが、ご自身のやってらっしゃるその光でしたっけ、プロジェクトですね、光プロジェクト、これについてまず1本目のこの柱、その音楽のそのプロジェクトについてもう少し詳しくお話しいただけますか。当初は先ほどお話ししましたように、バンドのメンバーが熊本にいましてですね、大変な思いをしてたので、残ったメンバーでですね、何か歌を届けたいということでスタジオに入ろうとしたんですが、我々の持ち曲の中で適切な曲がなかったので、先輩であります博多ザ・ブリスコという、博多を中心に活動されているバンドの先輩がおりまして、その方々の光という歌が、痛く感動するものもありましたので、先輩にこの歌を歌わせてくださいということで、我々独自でまず、歌を歌ってムービーでメンバーに届けたんですね。ただそれだけではちょっともったいないんじゃないかと、同じような気持ちを持った、全国のミュージシャンの仲間もいるんじゃないかということで、先輩に相談しましてですね、ジャガー池美さんというんですが、全国でそういう仲間を集ってプロジェクトにしましょうということで、始めているものです。でこれは皆さん歌った動画とか、光をテーマにした写真とかを集めてですね、熊本に光を届けようというようなテーマでやっております。音楽とそしてそのIT の技術というのかな、そこを合体させたことが原さんらしいということなんですね。そうですね、ちょっと IT というのももう一つありまして、スマートアバターボランティアプロジェクトというのも並行してやっていまして、このスマートアバターというのは何かと言いますと、北九州、福岡県に北九州市というのがありまして、そこに有限会社ボンドさんという会社があります。でここ の, 古川社長さんがどうしても熊本を置いたへの支援をですね、何かしたいんだということで、ちょうどこの
光プロジェクトをやってた私に、自社のツールを使って支援をしてもらえないかっていうことで、熱い気持ちを、受けましてですね、動画を作るツールなんですが、私の方でいろいろフォローさせてもらっているような感じです。なるほど、はいはい。今は横浜市にお住まいの原さんですが、はい、今後は。そうですね、数ヶ月後には福岡県の方に、はい、移住する予定です。そうなんですね、はい、そうするとさらにまた、そうですね、被災地が近いので、はいはい、また継続的にいろいろ続けていこうと思っています。なるほどなるほど。今この放送を聞いた方たちで、その音楽などをやってらっしゃる方が何か自分にできる支援はと考えたときに、これは原さんに連絡を取って、はい、そこでつながることも可能ですね。そうですね、ブリスコ光プロジェクトと検索していただければ出ますので、はい、そこに参加 の、 要項を書いてありますので、うん、ぜひお願いします。はい、皆さん今ラジオを聞きでね、とても渋い声の原さんのお声が声帯をちょっと壊してました。そうなんですね、はい、ずっとこの裸足で歌われていらっしゃって、はいはい、大学時代から。そうですね、はい、そして喉を壊された、声帯を壊されたということなんですね、はい、発声がちょっと良くなくてですね。あ、はい、そうだったんですね、はい、じゃあ今は原さんの歌を、そして裸足のバンドの活動を見たり聞いたりすることは、そうですね、できないので、うん、チャリティーライブみたいなことができないので、何かこう裏方に回ってできないかというのがこの2つのプロジェクトを、なるほどなるほど、何かで無理だって思わないで、じゃあ他に何があって、はい、次を考える、そうですね、そういう力でね、できることを一歩一歩やればいいかなと思いまして、うん、なるほどなるほど、はい、この一歩一歩が本当にこう確実であり明確である、そんな気がいたしました、はい、ありがとうございます、はい、さあこの後その、福岡の方に移住なさると移られる予定であるということなんですけれども、この、戸塚に今 FM 戸塚にご出演いただきましてね、はい、遠く離れたこの神奈川県横浜市戸塚、もちろん東北とも離れていて、そして福岡とも離れていてという、熊本とも離れていてという、私たちに何ができるんだろうかってね、こうみんな悩んで、5年遠くからは経ちましたのでね、うん、困ってるというか、はい、もうどうしようって思われる方がいる中で、ここで発信することが、あ、それだったらできるっていう、そんなきっかけになればいいと思うのですが、はい、はい、戸塚の皆様に何かメッセージを、ボランティアという部分でのメッセージをお願いいたします。はい、東北のボランティアに参加した時も、はい、現地の方からもっといろいろ発信してくれと言われました、はい、なので、その時もいろいろ考えたんですが、被災の状況を黙るんじゃなくて、もっとボランティアを、皆さんがやるようにですね、どんどん発信していこうということで、その時は裸足でですね、ボランティア活動報告も含めたライブをやったんですが、はい、今回はちょっとそれができないので、うん、先日ちょっと熊本に入りましたが、はい、ちょっと思ったよりですね、外観では大丈夫な家も内観が結構ひどく、屋根が落ちてたりですね、皆さんすごい大変な思いをしてますので、無理はしなくても構わないと思うんですが、皆さんともできることを一つ一つですね、例えばお酒を買ったりですね、うん、するだけでも大丈夫なので、うん、何か被災地への祈りというものを、みんなでやっていけたらなと思います。はい、待つのもボランティアっていう時代を終わらせたいと原さんおっしゃるんですね。はい、先日IT 関係の支援している団体が集まった熊本地震情報支援連合会議というのに参加してきたんですが、はい、その中ではですね、やはり物資やそのボランティアのマッチングの面でですね、うん、IT でも解決できるようなツールを持っている企業さんもおりますので、はい、こういうものをうまく国や自治体がですね、うん、平時から推進していければですね、そういう待つのもという言葉がもうなくなるんじゃないかなと思っております、うん、そうなんですよ、何かしたいけどどうしたらいいかなと、ただ今5年経って東北から本当にその継続していらっしゃる方たちがはっきりと見えてきてね、その方たちの継続した活動、そこに自分もそれだったら手伝えるって方たちが声を上げてくださることが、もう一回また応援がね、新しく始まるような、そんな気も私はします、はい、東北に関しては、そして熊本はこれからですけれどもね、はい、さあ熊本のボランティアの
句を読んだ方がいます。地元の高山さんです。春運ぶボランティアあり荒れた里、ね、こんな風にね、この方たちはこの句を書きながら私たちにね、そのことを教えてくださいます。益城町出身の方です。復興の春、こちらですね、壊れゆくふるさとを遠く春おもしですね。さあ、いろんな形でできるかなというふうに思っています。それでは残り30秒ほどになりました、はい、最後に一言お願いいたします。はい、私たちはその先ほど話した2つのプロジェクトを進めていこうと思っています。で、これからまだまだ、ターゲットは私たちは先だと1年後だと思っていますので、はい、継続的に何か続けていこうと思っています。で、2つのプロジェクトとも初めての経験ですので、手探り状態で、形を変えながら、同じ気持ちを持った仲間たちとニーズがなくなるまで、前に進めていこうと思っております。原さん、ありがとうございました。はい、どうも今日はありがとうございました。ありがとうございます。失礼します。さあ、4時台は東北の絆のコーナー、番組の前半で4時台の前半でお届けいたしました。原満さんのその熱い思いを、ね、聞かせていただきました。また今原さんまだスタジオにいてくださいましてね、この後のまた原さんのつながりでのいろんな方をご紹介していただくことをもうね、お約束してくださいました。東北の絆は毎週お届けしていきますので、たくさんの皆様にゲストで来ていただいたり、または電話で熊本につないだり東北につないだりしながら被災地の今を語っていただきたい、そんな風に思っているところです。これからもつながる予感が、もうそうですね、もう最初に会った時にしたかな、私はこういう出会いなんですよね。点なんですよね、最初はね。その点がやっぱりどんどんこう線になり面になっていくんだなっていう風に本当に思うところであります。いや、原さんに出会えてよかったなと、ご本人を前にしながらですけれどもね、この嬉しい思いを伝えます。東北の絆は税理士法人山重会計事務所の提供でお送りいたしました。